さえ買うけど入らないっていう。ちょっと誘ってみたりしますけど、噛まれて絶命していますマッシュです。もう食い込まへんっていうことはやっぱり違和感を感じてる感じですよね。
この竿って新製品ですか？あ、大和から出た TAKE330 笑ってもうとメインじゃなくて、実はメインは朗読動画だったりするんですよ。入った。喋ってたら入ったわ。サバです。サバちゃんです。今日は帰ってもらいます。サバの群れが来たんだろうな。さよなら。ありがとう。